今日、福岡市博多区の住吉神社で九電工が清掃活動を行いました。九電工は毎年10月に、今年で54回目になる社会貢献活動爽やかコミュニティ循環に取り組んでいます。今日は福岡市博多区の住吉神社で佐藤直文社長をはじめ、九電工グループの役員、従業員やおよそ60人が境内の落ち葉集めなどに励みました。ライフラインを担っている一端として、ぜひお客様にもですね、そういう信頼を得るために、ぜひこういう活動を続けていきたい。今年は11日間、グループ会社を含めた延べおよそ1万人が文化施設などで清掃や高所作業車を使った設備点検などを行うほか、献血や募金活動に取り組むということです。